えい。よし。もうな、あんまりないね。ほら。よし、いいかな。エゴがね、いっぱい咲いてるよ。ほら、咲いてるでしょ。お水が。私はね、フワジサイが好きなの。これも可愛いよね。綺麗だよ、フワジサイ。よく見るとね、額がね、青いんだよ。だからすごく透明感あるでしょと私は思うんです。お砂糖にこう振りかけとくわけね。それを私はいつもそば粉のガレットにする。じゃあとりあえず食べるか。ヨーグルトとバターと食べよう。人参しかない。ツナしかない。あ、そう、大根がある。そしてここ100でね、お水をだいたい250ぐらいにするの。そして塩をね、いっぱい2つまみ入れるよ。本当はね、一晩ぐらい置いた方がいいんだけど、今使うから。はい、こうやって置いといて、本当は冷蔵庫入れて、いつもね、私ね、7時に食べて、10時に食べて、2時頃食べる。とりあえずこれを。
よいしょ。あさりは洗って後で煮えたら入れようね。キウイ入れる。これはこっち。これ後で入れると。これはこっち。入れて、かぼちゃ入れなきゃ忘れてた。で、この葉っぱも入れよう。裏敷きたいけど、ちょっと待って、やる。あ、なんかキウイがすごいちっちゃくなった。もうちょっとこっち側に焼こう。よいしょ。いただきます。待ってね。これをまずここに入れる。ちょっとね。ちょっと入れて。これはね、ちょっと味が足りないと思うから、豆乳マヨネーズ。なんでこんなに黄色いかというと、あ、そうだ、小豆味噌入れたから。よいしょ、これだけしかない。もっと冷凍庫にあるんだけど、実はそれはね、また別。ちょっとお腹すいた。これはね、いりこをいって大根の葉っぱを乾燥させといたやつと茹でてね、前も作ったと思う。みりんと醤油と日本酒を大さじ1杯ずつ入れてから入りして、そこへこのひじきの茹でて干したやつも入れた。それと大根葉と入れて、それからアーモンドも入れた。いつもの煮だくさんのお味噌汁。これ混ぜます。小豆味噌。いつもはこの上にね、チンピとかかけるんだけど、今もめんどくさくなった。お腹が空いてんのよ、私。このあさりって損だよね。あさりってだいたい殻の重さじゃないのねえ。だからむき身のあさり買った方が得のような気がする。むき身のあさりも高い。このそば粉のガレット。よいしょ。バターをね、硬くなってるからバター溶けないかもしれないけど、まあいいわ。うじゃうじゃ喋ってたからいけないんだぞ。ね。そしてだね、これをこうのせるのよ。いただきます。お味噌汁。これちょっとね、まっすぐじゃないからちょっと使いなきゃ。黒ニンニク。今も作ってるよ。じゃあガレットいただきます。こうやっていつも私食べてるんだけど、こうやっておいしい。これってよ、この上にピザみたいにして焼いてもいいね。多分やってみようかな。おいしい。やっぱりこれはお日様色の木いちごのガレットはね、青い味がするの。野生の味みたいな。それがすごい好き。
キウイと冷凍のアボカドとゆで卵、半熟、豆乳マヨネーズと豆乳ヨーグルトと入って、アボカドの味とキウイの味がちょうどなんかね、可愛い石があったの。ハートの形。はい、ごちそうさまでした。あとね、これからやることいっぱいあるんだ。青梅もお醤油つけたり、蜂蜜に半分つけようと思うけど、蜂蜜ないからどうしよう、買ってくるか、白パンを仕込んであるからそれ作らなきゃいけない。青梅の醤油漬け作っておきます。まだこれだけあるけど作っとく。頑張れ。よいしょ。あ、入った入った。こんだけしかもう入らんね。梅の醤油漬け。これもご飯にかけてもいいし、味が薄い時にこれ使えばいいから、これはこれでメープルに。はいね、これはい、メープルシロップで、これはね、蜂蜜買ってきて蜂蜜でつける。こんなんでダメかしらね。いいや。はい、これはお砂糖にこうやっといてみよう。それでこうやってやればどう？重いぞ。はい、ちょっと切って。